島7時46分、郡山8時3分、宇都宮8時36分、大宮9時2分、上野9時22分、東京9時28分、東京到着は9時28分でございます。先頭は1号車、後ろ16号車でございます。自由席は1号車から6号車まで、先頭の1号車から6号車まで自由席でございます。自由席禁煙車1号車と2号車、5号車、6号車になります。7号車から16号車までお席指定でございます。9号車、10号車がグリーン車でございます。号車番号禁煙表示で印でございます。公衆電話カード付きで10号車で1階と13号車でございます。3面上一郎金一郎でございます。また売店、カフェテリアの営業はございませんが、車内販売員は持ったお客様のお席をお伺いいたしますのでご利用ください。また洗面所は一郎金、洗面所一郎おきについております。山見号42号東京駅です。時間通り盛岡を発車いたしております。ご案内いたします。